どうもー、カラスのスペダンソートです。ザ・トレイン、今回も続きの方やっていきたいと思います。前回はどんどんまがまがしい雰囲気になって、最後は銃で自殺してしまったのか否かというかなり謎めいた展開になっていましたけども、この怖い車両をさらに進んでいきます。さあ、また回想シーンでしょうか。すごいストーリー性のあるゲームだよね、今回ね。おっと、なんだ、お金がなくなって強盗でもしたのか。なんか主人公の生活はどんどん良くない方向に向かってった可能性あるような。うわー、やっちゃったんだ。まだヒューコヒューコ言ってるぞ。うわ、襲っちゃったんだな。宝石店かな。倒れた。あ、人が入ってこれないように倒したんだ。大丈夫かこれ。あ、それでマネキンもやたらあったのか。この宝石店にあったマネキンがモチーフになってるわけだね。なるほどなるほど。あ、このメモ用紙は見れそう。なるほどね。いやー、こういろんなものが点と点がこうつながって線になっていく感覚。電話をかけることができましたね。警察に電話したのか。なんだろうね。Need a pick up the bag。 あ、バッグ持ってこいと。なるほど。バッグどれ。あ、これだね、バッグね。はい、持ちました。バッグ持ったんで、さっさとこんな場所は置いとましようぜ。行くぜ、相棒。あ、相棒。何、あ、あっちのドア開いたな。突破してきやがった。え、という夢を見た。これバツマークついてるから倒すのが正解なんだよな、きっとな。え、でもバッグ持ったんだし行くしかないんじゃないか。ここのドアちゃんと閉めなくちゃいけない。痛い。ヘイじゃないよ。いや、やっぱ突破してきやがってる。さあ、ということで、再び戻ってきました。これも多分バグですね、おそらく。ここ倒せば、本来はいけるはずなのに、なぜかあの人が、ドアを突き破って銃を撃ってくるという、おそらくバグが発生してしまってると。これでいけるか。あ、ほら、いけたー。もう、積んじゃってどうしようかと思って、もう一回、最初からやり直しました。きつかったわ。さあ、そして、主人公はおそらく、なんだろうね。お金がなくなってしまって、銀行強盗というか宝石店をの襲うということをしたわけですよね。あ、ストップできたけどしなかった。これがどうなるのか。あ、これによってストーリーが変わるのかな。どうなんだろう。今ストップはしなかったんですけども、目の前にいるのはさっきの警備員なのかな。うわ、怖っ。うわ、刑務所だ。結局捕まってしまったんだね、主人公は。おそらく、なんだろう、こう今までのストーリーをちょっと整理すると、おそらく、まあ、あのクラブで出会ったお嬢さんというか、助けてね、あ、いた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 、助けたお嬢さんと仲良くなって、結果的に子供を産むというところまでなったけども、なんか奥さんが何かこう事故とかで亡くなってしまった可能性あるよね。そういったことによって、まあ、主人公は子供を愛すこともできず家庭が崩壊していったという感じなのかな。で、悪の道に染まっていってしまったみたいな。タイミングわかるのかこれ。殴る、はい。いけるかな、もうちょっといける。おお、危ない危ない危ない。おい、いいかな、こっちかな。ここなんか取れたりする、何かあるわけじゃないか。いや、怖えな、ほんと。刑務所とか独特の怖さがある。
現実の方の刑務所になるわけですね。いいね、こう何かこう語るわけじゃないんだけど、喋りとかであんまりストーリーがしっかり見えてくる、想像を働かせるのが楽しいゲームですよね。あ、ギターが1本あって、これは隣の囚人なのかな、相部屋だよな。ハエがすっごい飛んでますけども、まあ衛生的にもあまりいいところではないと。おっと、動かせるな、なんか進むことはできない。なんだこれ、マウスだけ動かせるぞ、上下に。あ、起きた起きた起きた。おお、血吐いてるけど大丈夫か。なんだ、あ、こうやっぱこの電車は、このトレインは主人公の過去の記憶を追体験するようなものなんだろうな、トラウマだったり何かをね。いや面白いな。あ、今度は病院かだよな。あ、ポルターガイストが起き始めてる。そしてあの BGM がまた不穏なやつになってきたな。おそらくこう囚人になったものの吐血してしまってるっていうところで病院に搬送されたのかもしれないね、この主人公はね。うん、うわすごいすごいすごい、電車がすごいボロボロになってきてますね。うわやばいぞ、空間がねじ曲がってきました。さあどんどん行きましょう。暗いな暗いな、奥行けんのかな。あ、行ける行ける行ける。ああ、ああ、お、森、え、精神的な病とかそういうので、こう自然の綺麗な場所に治療しに来てたとか、なんだろうね、一気にこう飛躍した感じがある。だいぶ自然は綺麗なところだけども、空も青いしね、いい天気だよね。あ、お墓か。病院はまた違ったモチーフなのかな、どうなんだろう。やっぱ奥さんが亡くなってしまってそのお墓に来たのかな。これはまた別の人だよね、きっとね。じゃあ誰かのお墓を見に行けばいいのかな。この人か、これは男性かな女性かな、わかんないけども、また違う人なのかな。すごい鳥も鳴いててね、ほんと綺麗なところですけども。あ、これ女性だね、奥さんの可能性がある。あ、メモ帳、読める方読んでみてください。これは関係ないのかな。2001年って割と最近だね。あ、戻ってきた。やっぱ今のが奥さんのお墓だったのかな。あのこうクラブでね、仲良くなってデートなんかも順調に重ねてってね、いい雰囲気の2人だったのに、主人公の人生はどんどん転落してしまったんだろうな。あ、斧とかがずっとあるのも気になるんだよね。ちょくちょく斧のモチーフが置いてある場面が多いんだよね。車椅子、やはり病院が何か関係してそうですね。さあどうなるんだ次は。あ、脱獄したのか。え、運転してるね。なんか事故りそうな雰囲気、大丈夫か。うん、よく見てね、左右は、左右はよく見て。はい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 、いいよ、大丈夫かそれ。あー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 、なんか助手席にも誰か座ってたみたいだけど、いやちょっと待って、俺は生きてるけど、これ結構な事故だよ、大丈夫かおい。
フラフラだけども。相手の運転手も死んじゃってんじゃねえか。あ、タクシーなのか。大丈夫か？ああ、死んじゃってそうだな。あ、息はあるのか？いや、やばそうだね。車燃えちゃうよ。やばいよ。離れた方がいい。やばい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 。操作することはできません。そのまま。主人公は意識を失ったのかな。わわわわわわ、もう電車ですらね。いよいよ、なになになに、なんか画面が勝手に流される。なんだこれなんだこれなんだこれ。ああ、ただ前に進んでるだけなのにうまく進めない。なんだこれ、気持ち悪いな。操作が変な感じになってる。なんだこれなんだこれ、どんどん曲がっていくぞ。変な気分になるな。おうおお。ただ前に進むことはできるんだもんな。進むしかない。ああ。いやもう罪に罪を重ねてって、こうどんどん精神がおかしくなってしまったんだろうな。やばいぞ。なんか暗い感じになった一瞬。道がどんどん出来上がっていく。左右を開けることはおそらくできない。行きましょう。あ、扉が一つ。あるね、奥に。これだね。あ、開いたね。うわ、暗いな。びっくりした。今のはやべえよ。マジなやつじゃん。え、誰なんだろう、あの事故っちゃった運転手とかがこうもがき苦しんでうわーって被害者になってしまった相手方、こう叫んでたのか、助手席に座っていた人なのか分かりませんけども。うわっ、水。いよいよこの電車は沈没するところまで来た。水没というか、やばいな。ね、足元が悪いしゆっくりとしか進めません。いやー、でもなんかわずかに明かりがあるのがかえって怖いよね。このゲーム、こうフラッシュライトとかはないので、こう限られた光量、ね、照らしたくないものも勝手に照らされてる感じがあるよね。怖いな。よいしょ。さあ乗り越えて。でも草とかも生えてるしね、だいぶ長時間経過しちゃってんのかなっていう感じ。あっ、あっ、血が入ってきてる。てか画面にひび割れみたいなの起こしてんだよな。ビデオカメラでずっとこれ撮影してたのかな。何なんだろうね。まあでも奥に行くしかないな。息できる？やばいよ。あ、渡れたかな。ギリギリ渡れたかな。もうなんかノンストップで行かないとこれ渡れないような構造になってんだな。さっきの一回死んじゃったみたいですね。さあこれででも渡れたので、こっち側に来た。よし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 。これで血の濁流からも逃れることができたが、しかしこの電車はどうなる。下に行けばいいのか。いやこれ落ちそうだな。大丈夫かこれ。うわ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 、すごいことになってるけど。降りるよ。ああ、衝撃与えたらそれはそうなるよ。なんだドゥッタンドゥッタン言ってんのは。うわ、なんかとてつもない穴があるけど、え、もう落ちるしかないんじゃないの。あ、なんだなんだなんだ。あ、勝手に進み始めたぞ。わわわわわわわ、もう主人公にとっては人生がこう見えてしまってるんだろうな。他にも穴がある。あ、人が落ちてく。あれは同じように地獄へ落ちていく人を表してるのかな。ああ。それでもでも生にしがみついてる感じ。あ、でも落ちた。
落ちていく。なんだろうな、考えさせられるよな。あ、結構都会な場所だね。あ、主人公はその電車にはねられて死んだのかな。あ、杖ついてる。もう罪の意識から逃れられなくて、最終的にここを電車が走るわけですよね。さっきの落ちるっていうのはそれを表してたのかもしれない。それぐらいの気持ちでもういたと。いやー、悲しい物語だな。なんか、あ、電車が来たぞ。あの明かりは電車だよな。いや絶対ダメだって。いやー、近づいてくるぞ電車が。落ちてしまうのか。あー、やばいぞ。お、これはどういうことなんだ。 ESC で×エンディング迎えたのか。エンディング迎えましたね。ということで今回はザ・トレインというホラーゲームやってきました。いやー、3、4年ぐらい前のホラーゲームなんですけど、その割にはすごくこうストーリーも作り込まれていますし、グラフィックもなかなかいい感じでした。いやー、なんていうかこう久々にこう感情移入するというか、考えさせられるゲームだなーっていうところで、ただのホラーなだけじゃないなっていうのが非常に面白かったです。ということで今回はこの辺で、また別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。